げなさい、あげなさい。あ、来た。船頭さん来た。小塚さん、ルアー落としゃ。青門がおるわ。青門。おう。ルアー落としゃ、小塚さん。ルアーを。ジグ。サイズがちょっと可愛らしい。新しい群れだ。あんたの西の方は大きなどうやった。よし。群れがちょうどあれか来たのか。そこら中に針がついてる。ああ、次から次へと針がかかる。どうですか。これだよ。上下しとったら来たもん。もう遅いな。落とせーって言った時に落とさんかった。小塚さん、残念。移動だな、これは。よし。ダメだろ。俺は一発で食ってくるな、あのサイズのやつ。よし、諦めて変わろう。いいよ。もう通り過ぎたわ。残念。お尻にも針つけといた方がよかったのに、こいつは。シルバー系の方が絶対食いがいい。うん。俺大変なことに気がついて、箸忘れた。冷たいラーメンなのに箸がないってことに今気がついた。
もうダメだってよ、バコッとしたの。あと竿先折ることになるね。アイスボックスはここにあるからいかんな。